こんにちは、週刊北斗ニュースです。さて、今週から番組をリニューアルしてお送りします。毎月1日は市の広報誌広報北斗の発行日です。4月号は新しく策定された第3次北斗市総合計画を特集しています。新たな総合計画は、まちづくりの道しるべとなる大切な役割を担っています。総合計画の内容は番組でもご紹介していきます。では今週の番組内容です。今週の出来事は、介護サービス優良事業所等表彰式、リホク農業協同組合北斗支店開所式、電動アシスト四輪自転車お披露目式の3項目です。特集は北斗山の歌。北斗市から見える山をテーマに、市内の小学生から歌詞のアイデアを募集して、この度北斗山の歌が完成しましたのでご紹介します。ではまずはじめに、3月10日北斗市役所で介護サービス優良事業所と優良職員の表彰式が行われました。この表彰式は、働きやすい職場づくりに取り組む市内の介護サービス事業所や模範となる介護職員を表彰し、労働環境の改善ややりがいにつなげてもらおうと市が今年度から実施したものです。今回は優良事業所に優しい手北斗事業所、優良職員に優しい手北斗事業所の村田雅美さん、北斗ぬくもりの榊由紀子さんが表彰されました。式の中で上村市長は、受賞された皆さんをお手本に、利用者に満足してもらえるような事業所をこれからも作っていってほしいと挨拶しました。優良事業所として表彰された優しい手北斗事業所は、育児休暇を取りやすくしたり、退職した従業員に再度働いてもらう制度を作るなど、働きやすい職場環境の整備が評価されました。優良職員として表彰された村田さんと榊さんは、職員や利用者からの信頼が厚く、従業員の資格取得やスキルアップを後押しするなど、職場に貢献した功績が認められました。市では優良事業所優良職員表彰などを通じて、市内で介護に携わる方を応援し、良質な介護サービスの提供や人材の確保につなげていきます。これから福祉人材が不足している中で、事業所としても介護が少しでも良いイメージが生まれるように、介護の魅力を発信していきたいというふうに思っております。そうですね、利用者様の笑顔をいっぱい見れるような、私らしく仲間とともに介護頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。高齢者が増えていく中で、北斗ぬくもりの方に来て楽しかったって言える声が多く聞かれるよう、これからも頑張っていきたいと思います。では次です。3月24日リホク農業協同組合北斗支店の開所式が行われました。リホク農業協同組合北斗支店は、北斗市内の8つの支店と2つの出張所を統合した金融店舗です。長坂町にある元 JA リホクセレモニー八ヶ岳ホールを改装して北斗支店になりました。開所式には JA リホクの理事などおよそ40人が出席しました。式では小池圭一組合長が、組合員の皆さんの利便性を考えて、より良いサービスを目指していきますと挨拶しました。続いてテープカットが行われました。よろしくお願いいたします。今回の支店統合は、
2020年の4月に JA グループが基本方針として定めた経済事業の収益力向上、収支改善、店舗および ATM の再編、市場運用を踏まえた調達管理の3つの行動計画に従い行われました。各支店を統合し、金融店舗として利北農業協同組合北都支店に。なお、市内の営農センターは八ヶ岳営農センターと白州営農センターの2つに統合します。統合したことによって、より専門性を重視した事業拠点となり、利便性の向上が見込まれます。専門性を持った対応をしていくといったところです。特にここの店舗の場合は信用事業と共済事業に特化した店になりますので、そこのところを重点的にやっていくというふうな形になります。利北農業協同組合北都支店は3月28日から営業を開始しています。次です。3月24日北都市役所で電動アシスト四輪自転車のお披露目式が行われました。この電動アシスト四輪自転車は、八ヶ岳を中心とした中部高地の縄文文化が平成30年度に日本遺産星降る中部高地の縄文世界の認定を受けたことをきっかけに、市内にある縄文時代の史跡や資料館を活用して地域の観光振興を図るために、市が湘南工科大学に研究開発を依頼しました。観光客向けの体験プログラムとして、明野町の梅の木遺跡から長野県下諏訪町の星ヶ島黒曜石原産地遺跡までのおよそ60キロ区間内の史跡や資料館、観光スポットに立ち寄りながらのロングトレイルツアーを企画していて、観光に適した車と徒歩の中間的な乗り物として開発されました。お披露目式では電動アシスト四輪自転車の試乗が行われ、谷村市長も乗り心地を確かめました。風に乗って走ってるような感じがして、非常に素晴らしい乗り物ですね。教育部の職員に四輪自転車の特徴を伺いました。ご覧の通りタイヤが4つあります。ですので、まず転倒事故、転ぶ心配がないというのが一番の特徴です。で、2つ目の特徴はですね、インバウンドのお客様、小さなお子さん連れのファミリー客も結構多いんですね。普通の二輪の自転車で小さな子供を後ろに乗せて移動するというのは、やっぱり事故の心配がありますので、その点この四輪なら安心して乗れると。小さなお子さんは後ろの座席に座って乗ってもらう、ある程度大きなお子さんはもう自分でどんどん乗れると思いますね。北都市では令和4年度に実装試験を行った上で実用機を4台製作、令和5年度から黒曜石交易体験ツアーの移動手段として活用する予定です。続いては特集です。北斗山の歌を作るワークショップが行われ、この様子を北斗ニュースで取材しました。北斗山の歌は北斗市役所の若手職員で構成されている北斗盛り上げ隊の事業で、山の魅力を再発見することを目的に企画されました。去年の10月に市内の小学校でワークショップが行われ、北斗市から見える山をテーマに児童が歌詞のアイデアを出しました。美しい山岳景観を持つ北斗市ですが、
山の名前を知らない児童が多いことから、名前を覚えてもらい、地元に愛着を持ってもらうことが目的です。盛り上げ隊は、北杜市の、若手職員、今回9名なんですけども、一緒に山の魅力を伝えていくというテーマのもと、事業を考えてここまでやってきました。市内の小学校を3つのグループに分け、オンラインで菓子作りが行われました。北斗山の歌の制作に協力したのは、北斗市ふるさと親善大使で登山家の花谷康弘さんと作曲家のカルロス・ケイさんの2人です。花谷さんが山の特徴を児童に伝え、児童は歌詞のアイデアを出します。後日カルロス・ケイさんが子どもたちからの歌詞のアイデアをもとに作詞作曲しました。取材に訪れた泉小学校では、八ヶ岳の権現岳、赤岳、編笠山のイメージや特徴を書き出しました。やっぱりここに住んでると、まあ僕もなんかこの山の素晴らしさに憧れてこの北斗市に来たんですけど、これが当たり前になってくると、あんまりこうなんかこう山のことってだんだんこう関心が薄れてきちゃったりする時もあって、当たり前の景色なんで、なので、もう一回ですね、この当たり前じゃないこのかけがえのないふるさとの山のことに思いを馳せて、まあそれがこう大人になってもね、その気持ちが続くような、まあそんなあの取り組みになったら面白いなと思って、はい、頑張ってみました。はい、そして3月15日、北斗山の歌が各小学校でお披露目されました。北斗山の歌は茅ヶ岳、金峰山、伊豆垣山から始まり、鳳凰山、富士山まで山の名前を覚えやすく、また親しみやすい曲に仕上がっていました。北間小学校のお披露目式の様子を取材してきましたので、歌の一部をお聞きください。リズムに乗りやすくて、山の名前だけでなく、山の特徴なども知れるいい歌だと思いました。自分たちが作詞に関われたことが初めてだったので、この曲をたくさんの人に聴いてもらって、北斗市の魅力を伝えられたらいいなと思いました。リズムに乗りやすい歌だと思いました。また聴いてみたいと思いました。北斗市では、北斗山の歌を通して児童たちに山に親しみを持ってもらいたいとしています。このエンディングの BGM も今お伝えしました北斗山の歌に今週から変わりました。さて、次回の週刊北斗ニュースは、地域の人が主体となって活動している通いの場の特集などを放送する予定です。どうぞお楽しみに。ではスタジオからはこの辺で失礼します。